こんにちは、ネイリストの中山千恵子です。今回のサロンワーク動画はシンプルな秋カラーのワンカラーネイルです。楽しみ。久々にご来店くださったお客様なので、ジェルネイルのオフはなくてプレパレーションから始まります。まずは甘皮をグリーンポイントで押し上げていきます。久々にご来店のお客様の場合は、毎月甘皮を押し上げているお客様よりも少しだけ甘皮が伸びていたり、爪にぺったりくっついていることが多いので、いつもより丁寧に時間をかけてしっかりと甘皮を押し上げていきます。一気に力を入れてギュギュギュッと押し上げようとしてしまうと、お客様も甘皮周り痛くなってしまうので、徐々に上げながら、何回も同じ軌道を通りながら少しずつ甘皮を押し上げていきます。次はキューティクルニッパーを使って甘皮を整えていきます。スポンジバッファーを使って爪の表面のツヤをなくしていきます。この時スポンジバッファーは軽い力でかけて、爪を薄くしないように注意して使っていきます。今回なぜかいつも先にファイリングかけてるんですけど、ファイリングかけ忘れて作業を始めてしまっていたみたいなので、後からファイリングをかけていきます。スポンジバッファーでバリを取っていきます。それではここからジェルネイルです。まずはプレプライマーを爪の表面に塗っていきます。プレプライマーがしっかりと乾いてからベースジェルを塗っていきます。今回はシンプルなワンカラーネイルです。少し秋っぽいからし色のような黄色のオーダーだったので、施術が始まる前にお客様とカラーチャートを見ながら一緒に色を選んでいます。ワンカラーネイルの場合は特にムラができないように均一に塗っていくように心がけています。あと今回はマットなお色なので、甘皮周りやコーナーサイドの部分までしっかりとアウトラインをきれいに塗っていきます。アウトラインがガタガタしていると少し見た目が悪くなってしまうので、きれいに直線につながるように塗っていきます。あと個人的な感想なんですけれども、黒やネイビー、焦げ茶など濃い色もそうなんですけれども、淡めのお色でも黄色はどこのメーカーさんもなんですけど、ちょっとランプの光を顔料の問題ですかね、少しね通しづらいのか、厚塗りをしてしまうと生焼けになりやすいので、黄色はかなり心がけて厚塗りにならないようにしっかりと薄く塗っていきます。
ワンポイントに2本スタッツをドット柄に置いていきます。スカルプ用やビルダー用などの少し粘度が高めのジェルをワンコート表面に塗ったら、ここにスタッツを並べていきます。ドットに並べるときはまず真ん中、長さにもねよるんですけど3つ置いたら、その3つの間のところに両サイド2つずつ置いていくとバランスよくドットが作れますよ。一度ハンディライトで仮効果をしたら、もう1本親指にもドットを作っていきます。今回みたいな小さなスタッツでドット模様のようにいくつか置いていくときの場合は、ビジュージェルなどよりもこういうスカルプ用やビルダー用のトップジェルを塗ってそこに置いていくのが効率がよくドットが作れます。全体的にトップジェルを塗っていきます。薬指と親指はドットを置くときにもトップジェルを塗っていますが、スタッツを置いているのでしっかりとスタッツをコーティングするという意味合いで、もう一度表面からトップジェルを塗っていきます。ノンワイプトップだけのコーティングだとたまに取れてしまうお客様いるので、モチーフを置いた時はもう一度トップジェルで上からしっかりとコーティングをしています。最後はノンワイプトップで仕上げをしていきます。もちろんここは未硬化ジェルを拭き取って完成でも大丈夫です。ノンワイプトップはツヤがとっても綺麗なので、いつも最後にツヤ出し用として塗っているトップジェルです。こんな感じで完成となります。今回はとってもシンプルな秋色のワンカラーネイルです。かなりシンプルなネイルでしたが、皆さん今回はどうでしたか？いつも最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録もしてくださいね。また見てね。